そこに投げれないピッチャーが悪い。いいリードやねってなるっすよ。何が悪いんですかね。まあ、梅野、いい選手っすよ。今日はまあなんかそんな特大ニュースってわけじゃないんですけど、阪神の梅野選手ですね、うん、あんまり活躍できてないっていう、まあ、結構もがいてる感あるなっていうのがあって、笠原さんどう思いますっていう超ライトな話なんですけど。なるほどね。はい、なんか配球が悪いとかそういう感じ。まあみたいですね。投手を生かす配球ができてないみたいな。ピッチャーは悪いでしょ。ピッチャーが悪いと思うんですけど、どう思いますか。リードっていうんですけど、うん、ピッチャーよかったら打たれないし。まあまあまあそうっすよね。2022年、うん、梅野最優秀バッテリー取ってるし、うんうんうん、それでリード悪いって言われて、ピッチャー生かしきれてないって、ピッチャーが悪いっす。まあ、プラスで打ててないみたいなのもあるじゃないですか。なんか自身でもコメントしてたんですけど、やっぱりこう打ててない中でスタメンで使ってもらったのに申し訳ないみたいな感じがあったり、まあ、打ててないのはあると思うんですけど、でもニュースになってたのはリード面じゃないですか。うん、強調されて言われてたのが、うん、もう一人の坂本の方が配球がいいみたいな。はい、俺野球ってリード、うん、で第一じゃ大事なんですけど、うん、そこまでだと思うんですよ。外まっすぐ、外まっすぐ、外まっすぐとか、配球とかやったら、うん、一辺倒でって言われる配球とかあるじゃないですか。うんうんうん、ピッチャーだったじゃないですか、うん、やっぱ配球の良し悪しって感じるんですか、キャッチャー。感じる時もあります。キャッチャーのおかげで勝てたなっていう風になる時もあるんですか。あります。でもそこに思い通りピッチャー投げれないと、うん、多分打たれてる映像を見たら構えてるところで絶対中とか入ったりしてるやつ、うん、ピッチャーは悪いんですよ絶対。はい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 、毎回佐々木朗希とか山本由伸と上野キャッチャーバッて組んだら、うん、いいリードやねってなるっすよいやいやマジで本当そうなるっすよ、うん、だからねあまり言ってほしくないっていうか、うん、なんか後輩かばってる部分もあるっすけど、はいはいはい、まあ確かに打ててない、うん、でもリードって言われてるキャッチャーって結構打ててないですよね。なあ、じゃあやっぱそこ紐づいちゃうんですかね。やっぱりこう、うん、テンション的なとこあるんですかね。あるんですかね、うん、めちゃめちゃ高校の時バッティング終わったんですよ。1個下の代でも5番打ってたりとかしてたし、そっからね福岡大学進学して、うん、大学日本代表の4番、はい、キャプテンも務めたし、うん、生かしきれてないのはコーチなんですよね。なあ、上野のバッティング、はい、まあ、笠原さんもぶち込まれましたもんね、プロで。あ、そう、俺も上野にホームラン初対戦、初ホームランぐらいです。しかも、もうお互い意識してる、もう分かったんですよ、うん、上野も意識してるわ。俺も先輩の意地っていうかう、ね、あって、で、その時キャッチャー安倍さんだったんですけど、うん、ずっとまっすぐのサインだったんですよ、うん、先輩だったら変って投げるなんて、うん、で、ファールっつって、うん、で、ツースリーまで行ったんですよ、ね。で、ストレート合ってきたかなと思ったんですよ、うん、僕。で、首振って、その時当時、ちょっとストレートからちょっと指開いたスプリット投げてたんですよ。はい、その期間だけ、はいはい。で、それ投げたら、レフト上段打たれました。でも、バッティングいいんですよ、ほんと。パンチ力あるし。なんで、もったいない。生かしきれてないっていうのが一番大きいんですかね。そこに投げれないピッチャーは悪い、と思います。でもやっぱ梅野さんはどっちかっていうとキャッチングとかっていうよりはもともとはやっぱバッティングの方がこうどっちも優れてたと思うんですけど、まあ、全部優れてました。足の速いなんて走攻守揃ってたんですよ。でなんかスカウトの話では身長がちっちゃい、あ170ちょい、あだから170、うんうん、それでなんなら高校の時が一番肩強かったんですよ。今プロ梅ちゃんバズーカって言われてますけど、うん、高校の時本当に話を盛るとかなしで、うん、高校の全盛期の時は、うん、僕のベルトの高さでセカンド送球打ってました。ズワーンって、もう絶対プロになるわと思ったの。そんな梅野なんですけど、肩の強さで、まあ、日本代表にもなってますし、うん、オリンピックで優勝メンバーだし試合も出てるし、何が終わるんですかね、うん。まあ、別に日本代表戦は梅野先発キャッチャーで打たれなかったし、はい、準決勝か準優決勝だからそこに投げれないピッチャーがあるんですよ要は、っていう感じで見解述べたんですけど、どうすか。梅野頑張れよ。いや、活躍してほしいんですけどね。ここ最近ぐっと目立ったところは出てこないというか、うん、まあでも確かに坂本捕手の時は成績いいんですよね。うーん、それといえば見比べられちゃう。うんうんうん、でも怖さがあるのはやっぱ梅野っすよ。うん、それも分かって岡田監督も使ってるだろうし、はい、それはそうっすよね。そうですね。まあ、あとは打ててくればもっと脅威を増すのかもしれないですけど、もうリードのこと何も言わなかったら梅野相当打つと思いますよ。うん、梅野もバカなんで
考えすぎちゃうんですよね、バカなりに。はいはいはい。うん、まだまだあの方は通用するし、だって FA で阪神残ったし、うん、球団その感謝でね、使うべきやと思うし、でも打てないっていうのはやっぱ、どこのキャッチャーでも打ててないですけどね。今打ててるキャッチャーいるかって。いないっすよ。いないっすよね。森友哉ぐらい。うん。森友哉選手はもう別格っす。うん、もうバッティングで入ってるようなもんなんで。肩がいいと言われたらそこまでやし。キャッチャーって打てないみたいな話題めっちゃ上がりません？上がります。小林さんもそうですし、やっぱ打てるキャッチャーって少ないから価値があるわけじゃないですか。そうですね。打てないからって言われても、まあ、でもそうするとまあリードの話になってきちゃうんでしょうけどね。そうなんですよ。打たれたキャッチャーがリード悪い、なっちゃうっすよ。打つで詳細するしかないですよね。そうですね。でもね、まあ梅野いい選手っすよ、うん、1億円超えたし、うん、日本代表になったし、阿部慎之助さんっていう打てるキャッチャーがいて、で昔野村監督も打てるキャッチャーとして、うん、まあ、その2人がいたんで打てないと、まあ、古田さんも3割打ってるし、うん、まあ、打てる方針は価値があるってことですよ、うん、まあ、そんな感じで今日は梅野について話しましたけど、皆さんどう思いますか？まあリードの面はあんまり言わないでください。俺はリードよりピッチャーしてて分かるんですけど、そこに投げきれないピッチャーが悪いですと思います。まあ、全部が全部ね、ビタビタに決まるわけでもないので、プロの世界も多少なりともリードは必要だと思うんですけど、ピッチャー良くないと打たれるし、リードは大事とは言ったんですけど、大事な部分ってやっぱ年俸で評価されると思うんですよ。リード悪いからって年俸落ちたりしないし、なんて言うんですかね、リードは大事大事ですけど、リードよりピッチャーがどこに投げれるかの方が俺は強いと思うんで、そんなに攻めないでください。皆さんもうめちゃめちゃいい性格の子なんで、上野は昔からまあいろんな事情があって厳しい環境の中で梅野は野球をやってきて、まあそれも僕知ってるし、褒めて伸ばしましょう。褒めて伸ばしましょう。そうそう。褒めて伸ばしましょう、皆さん。もうね、32で相手もベテランの年になってくるのかな。うん。そう、だからこそ、若手ではないけど、厳しい意見も多くなってくるんですけど、体にガタを着てるはずなんで、温かい目で見てあげてください。なんだかんだ阪神で優勝すると思うんで、阪神ファンの皆さん、ぜひよろしくお願いします。はい。それでは次の動画でお会いしましょう。野球しようよ。バイバイ。東京都新宿区を主に活動している東京ギャンブラーズ草野球チームなんですけれども、基本平日活動しております。まあ、野球経験者で笠原翔輝と楽しく野球がしたいという方、ぜひ笠原翔輝のインスタかツイッターに DM していただければと思いますので、ぜひ一緒に野球しましょう。本日も動画を見ていただき本当にありがとうございます。この動画が良かったな、見たら楽しいな、面白いなって思う人がいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。皆さんまたぜひ動画を見てください。よろしくお願いいたします。野球しようよー。